これは型取るやつです。切るやつです。だから、これを、こう切る。それから、こう切る。こういう長さです。もうこれ自分の考えた道具です。1000本単位で作りよったから、もう今は100本がそこに焼く、そんぐらいのもんやけど、向こうの勘になっていくんです、空間先仕事は。ここやな。